いろいろな意味で話が波長が合わなかったのが総理と胡錦と国家元首というところだったと思いますので、これ今後安倍新総裁、新総理に変わりますので我が方としても、そういった意味では安倍新総理と胡錦と国家元首との会談というものができるように我々外務省のレベルとしては努力をしていくということだと思います。タイミングについてはですね、18年度の決算、あるいは19年度の予算の状況、あるいは社会福祉の状況等を見ながらですね、考えていかなければならないと思いますけれども、そういう意味で本格的な議論は来年の秋以降になるのではないかというふうに考えております。